でもほんとそれぐらい美味しいから、また会った時はちょっと今度はちょっと買って帰ろうって思いました。それぐらい美味しい。すごい、猫パンと牛乳ありがとう。いや、ほんなそうだって、すごい。いや、ほんとトマトバー丸々味絶対美味しいじゃんね。コンポ丸々味はちょっと想像つかないかも。でも茶臼山動物園にも行ってみたいですね。でお姉ちゃん行ったことがあったらしくて、茶臼山動物園。こんばんは。ローマパ攻撃されてなきゃいいけど、今日行きました。いいなあ、ぜひぜひお待ちしてくれ。行ってみたいんですよ。いや、ほんと今度私ジアモ動物園さんの案件あった時は絶対あのポリポリパスタちょっとたくさんちょっと買わせていただきます。マジであれ美味しくてあの親にも好評で、お母さんがなんか買ってきてって言ってたんですよ。それを気づかずに帰っちゃったんで、ちょっとね今度は、はいでもほんと茶臼山動物園にも行きたいんですよ。そう、行ってみたくてずっと思ってるんですよね。レッサーパンダが向こうにはいるらしくて、レッサーパンダとキリンとゾウでしたっけ、いますよね。そうだから行ってみたいんです。子供の日に行ったら混んでる、マジで本当いましたね。だってチャウス山、あ、城山動物園の正式名称はチャウス山動物園城山分園。え、何ですか、ちょっと待って、ちょっと待ってメモりますチャウスま、あチャウス山動物園、茶臼山動物園、うん、城山分園。ですか。どういうこと。本家は城山なんですね。うん？どういうことですか。本家とは。ミルク牛乳ありがとう。茶臼山動物園はこっち向いてる動物たちばっかだねどういうことどういうことよ。でもすーちゃん昨日か三つ編みしてました。前は三つ編みじゃなかったけど、
茶臼山が本園で城山が分園という立ち位置になっております。あ、そうなんだ。そうなんですね。でもなんかあれですね、どっちにもなんか良さがあるじゃないですか。茶臼山にはあの城山とはいない動物がいるじゃないですか。でもそれにこう反して城山動物園にはあの無料で入れるっていう強みもあるので、すごいね。茶臼山と聞くと茶臼山高原スキー場の方だと思ってしまう。あ、そうなんだ。茶臼山の方が大きいんですかね。大きかった気がするけど、アシカはいなかったよ。あ、そうなんだ。行ってみたい。茶臼山の方は確か入園料がありますね。はい、茶臼山行ってみたいね。600なそうだってねえ、リップ塗りたい。ちょっとカサカサだ。なんかさ、あれどこ行った？転んだところがさ、まだ痛くってさ、なんかそう、もう今は無理やり座ってる感じです。城山最初に行った時はコンパクトだなと思ったけど、何度も行くとそれが普通に思えてしまってる。でもさ、なんかさ、私も城山動物園好きだな。うん、なんかこのアットホーム感っていうんですかね、私はなんかそれが一番好きかもしれない。城山動物園、もちろん茶臼山の方は行ったことないからあれなんですけど、そう、この前茶臼山恐竜公園も行ってきた。だってすごい、茶臼山はなんちゃらなんちゃらっていっぱいあるんですねねえ、でも本当な、なんだろうね、同じ長野県民、長野県民っていうか長野に住んでたけど、まあ今も住んでるんですけど、まあ、よくわかんないんです、何、実家が長野にあるんですけど、でもやっぱり私東進の方なんで、東進の方しかなかなか行かないですね。うん、なんか長野県もでかいじゃん。長野県もでかいし、そのやっぱり車がないとなかなか行けないですね。まあ電車と、電車っていう手もあるんですけど、そんな、なんだろう、都会みたいにたくさん走ってるわけでもないし、そうっていうのでなかなかその東進からあんまり出なかったですね、私住んでた時。だからなんだろう、どこどこ知ってるって、長野県のどこどこ知ってるって言われてもわかんないです。わかんないところもある、全然。だしもちろんその住んでた御代田町のことを 100% 知ってるわけでもないので、またね、難しいですよね。自分の住んでたふるさとのことを知ってますかって、たやすく知ってますなんて言えないそう、そう、長野ってさ、縦も横もでかくね新潟はさ長いやん、縦に細長いやん。私縦も、私じゃないわ、ちょっと待って
長野県は縦も横もでかいからな私縦も横もでかかったら困るわさすがに縦はでかくても横はでかくないでほしい私の場合は東京の人が東京タワー行ったことないみたいなものか。え、東京の人東京タワー行ったことないの？嘘。北海道は雪です長野県抜けるのに3時間ぐらいかかったって。長野ね、かかるよね。スカイツリー登ったことないやつ。スカイツリー登ったことあります。じゃあ私実質都会都会人かな。いや全然違いますねスカイツリーは入園料が高いんだよな。確かに高いよね。大阪はたこ焼きしか知らないもんだって。大阪は阪神じゃないですかね。今日この話聞くですか。でもマシもね喜んでましたから。ちょっとね阪神は兵庫です。あれ大阪じゃなかったまあ兵庫も大阪も一緒だよ似たようなもんだバカがバレるフ大阪オリックスです。あ、そうなんだ。長野なんですか。いないですか長野は長野ないんですか。一緒ちゃうわ。あはなんでじゃあオリックスじゃないんですかね。シナのグランセローズだっけ。何歌忘れちゃったグランセローズか ねえマッシーすごかったね。だってある意味アウェイでしょ。歌あったっけ、あ、なかったっけっ大阪と一緒にすると神戸と京都の人が怒ります。なんで。なんで。すごいよね、マシもね。京都の人は特に怒るイメージ。神戸と京都の人は大阪と一緒にするなってなりますよ。なんで。だって大阪と兵庫の話でしょ今。あれ違うの。鹿の阪神ネタ面白いよね。いやもう本当にそろそろ叩かれると思ってるか私こんなねいじってて神戸は兵庫県だよ。うん、え今え兵庫と大阪の話をしてるんですよね。なんで。え、どういうこと。うん、どういうことですか。なんで京都が入ってくるの。え、ややこしいんだけど私なんか京都の話しましたっけ。関西仲間ということで。関西全部大阪って。
あ、言ったっけそんなこと。もう眠たくて頭も回ってないや。今度関西講座してあげるから話題変えなさいって言われたんだけど。もう頭回ってないんです。仲が悪いんだ。仲良くしよう。私は阪神ファンです。そうなの。そう、長野県もね、前はね、そう、長野市と松本市がバチバチみたいな話題もありましたから、それと一緒ですね。ツバメと山椒の話するか。どういうこと。落語の話をお願いします。落語の話って何の話ですか。落語の話とは。あ、そう、12時のあの5月5日の方か、5日の12時のところ回が増えました。完売になってたんですけど、なんか席を増やしただかなんだかで受付がまた増えたので、受付というか座席数というか増えたので、ぜひぜひ。また売り切れてなかった。そうなの。そうなんですか。メロンありがとう。メロンだって。メロンパンありがとう。牛乳だ、ありがとうございます。まだ追加販売、あーそうか、20日か、20日からですね。20日からでした。5月5日撮ったよ、だって。ありがとうございます。あ、違う、私メール打ちたいんだった。携帯どこ行った。あれ、はい、よっこいしょ、メール打つね。たまたま時計見たら22時22分22秒だった。おめでとう。パンありがとう。言えない。スポニチ買ったよ。関東版だから乗ってなかったけど。あらー、そうなの。乗ってなかったんかい。まあ新州版ですもん。はい、ローマ版の広告見たよ、だって。ローマ版のやつね、私まだ見えてないんですよ、長野にいたので。そう、でもね、結構でっかいみたいなことを書いてあったんで。そう、まあ劇場に行ったら見れるかななんて思ったりもしてるんですけど。そうなんです。
った。爪痕録画予約したよ、だってありがとう。そう20日だっけ。あでも日にち変わるから21日か、21日の夜中3時です。いろいろ記事にしてもらって嬉しいな。だって確かにね、本当にそうですよね。嬉しいです。私も小籠もやっぱなんかこういうなんだろう、劇場公演とか NGT 内のねイベントというか公演とかそういうのも大事だけど、外仕事も大事だなってすごい思いましたね。やっぱりほんと場を踏んでいかないと全然喋れないし、喋れなくなっちゃうし、なんかこうね、ほんとなんか場数って大事だなって思う。うん、そう、メディアに取り上げてもらえてるのはいいねー。だってね、ほんとに嬉しいですよね。うん、知名度アップにも外仕事は大事よね。本当そうですね。本当に地道にさ、こう活動していくのが大事だと思うんです。だからね、頑張りたいですね。城山動物園のオフショットもお待ちしておりました。富山動物、モルモットももうバカず踏んでますからどういうこと、久々にコメントしたじゃん、ね、でも富山動物園どこまで出していいんだろう。1日目のやつはあれかな、まだダメかな、写真はまだね、なかなかその追いついてないんですよでも長野放送さんにもまた遊びに行きたいなって思います。松山さんがねツイッターでも触れてくださっているので、そうまた遊びに行きたいなって思うし、これから始まる BSN さんと SBC さんのコラボ企画のねそば部も頑張りたいなって思ってます。NGT のいろんな NGT のいろんな場所での活動が楽しいな。だってメンバー発表されてないんじゃ、まあされてないんですけどまあね、されてないですけど、されたらいいなと思いますよ自分が選ばれたらいいなと思いますけど、はい、まあされなかったらされなかったかなって感じですはい、ね、でもここまでしといてないことはないないな、ないんじゃないかなと信じたいんですけど、まあまだねメンバー決まってませんからと言われているので、わかんないけどね本当に、はあ、マジでで、もどうなるんだろうね、そば部でしょ、新越そば部だから、まああれなのか、
あの SNS の内容でまだ発表してないってことにしてるマネージャーさんもいい性格してる。だって発表してないってことにしているっていうか、発表されてないんですよマジで。本当に発表されてないんです。そう、でもタグ付けされてたじゃないですか。どうしたいんだろうね。隠したいのか発表したいのか分かんないですよね。ちょっとすごい思います。だからあれって思いながら、そうタグ付けしてあるのにまだメンバーは言ってませんからって言うから、あれじゃ違うのかななんて思いつつ、はい、まあ全然いいんですけど。楽しみですね。あるとかないとか好きですよね。あるとかないとか、 NGT のツイッターを見るとなんとかなんとかがあるとかないとか、いやありますとか今日のやつとかもそうだったじゃないですか。あるとかないとかって使ってる時大体あるからな。いやー本当に。ここまで盛り上がることないよ。ね、中の人どころかもう外に出ちゃってる。まあそういうことはよくありますよきっと。よくあるんじゃないですか、皆さんの会社でも。え、俺聞いてないけどみたいな。そういうことですよ。はい。あ、ね、そう今日さ LINE 開いてさ、自分の公式 LINE を見たんですよ。なんかさタイムラインにさ謎メールのやつ載ってましたよね。なんかたまにはマネージャーさんミスするんだなって思って。え、そうなのそうなの、ちょっと 見に行ってきて。ごめんなさい。ちょっと見に行ってみて。私ね、そう今日タイムラインのところ見てみたらあれって思って。したらありました。レアなので皆さん反応しといてください。レアなので、レア回です。本日じゃないわ今回。はい。結婚してだって、私と結婚したらめんどくさいぞきっと。タイムラスおごります。いらないです。自分で買えます。はい。あ、そう今日なんか、あ、聞いて。お父さんあのダイエットしてるって言ってたじゃないですか。でも今日お昼にスシロー行ってお父さん12皿食べたんですね。まあそこでもうダメじゃん、プラスミニパフェ食べたんですよ。お父さんミニパフェ食べたの。でね、夜に夢庵行ってさ、お父さんはカツ丼食べたんですよ。カツ丼で、でデザート食べたんですよ。なんか抹茶あんみつみたいな。そのなんか私がいる時はもう解放。そう、久々に炭酸飲んだって言ってさ、今日ドリンクバー行って。
聞いて、コカ・コーラのレモンがあったよっつって今日も安藤家平和ですでもほんとね、お父さん朝パンだったのにご飯に変えたからさ、私がいると多分ダイエットできない私が帰るとお父さんも食べようってなるからそう、そう、かなちゃんがいると毎日チートデイか、絶対そう娘に会えて嬉しくて仕方ないんだよ。確かにな、そうだろうな、あなたも私に会えて仕方がなかったよなきっとなどんないじりこれ今日朝昼まともに食べてないから夜ご飯だけまともな食事食べてましたって。何食べたの？美味しく食べたらゼロカロリーだからな、かな。でもお父さんの気持ちはわかるわって。よかったね、お父さん共感者いたよ、見てるかわかんないけどって言うとね、大体見てるよってライン来るんだよねしかもね数分後にうちの遅いんだよ、うちのお父さん。あ、なんか焼きそばパンとメロンパンありがとう、こんばんは。昨日は久しぶりに会えて嬉しかったね。私も嬉しかった、ありがとう来てくれて。またこういうね現場がたくさんあったらなって思いますね。こんばんは。今の時間帯で会えてるのラーメン屋さんくらいだからラーメン食べてましたって。何ラーメン？渋谷も三鷹も楽しみでしたって。頑張ります。牛乳ありがとう。なんか、あ、お、今 LINE 来たよ、今 LINE 来たよ。これはうちのお父さんか、見てるよ見てるよって来た。あ待って今日ねうちのお父さんからLINE ギフトが届いたんですよ。なんかさ、初めて LINE ギフト使う人は 90% オフみたいなあるじゃないですか。あれが届いてて、で今気づいたんですけど、なんかメッセージ書いてあった。今日帰っちゃうの寂しいって。これ絶対お姉ちゃんが打ったんだろうけどこれ絶対お姉ちゃんが打ったんだろうけど、あのそう届きましたLINE ギフトは今気づいたわ。起きた時は頭割ってないからさ分からないよね。なんか泣けるだって、ありがとう。なんかさ、鼻炎の薬飲むとさ、喉痛くなるんだよね。そう、三鷹販売開始1時間経ってから撮ったんですけど、意外といい席でした、だって。そうなの？でも父ちゃんの本心よね、だって。今回1年ぶりの落語になるからね、気合い入れて頑張ってますけど、ほんとどれぐらいの方が来てくれるか、ちょっとそれも楽しみではあります。昨日はちかなちゃん推し界隈の方々と会えた記念日になりました、だって。よかったじゃん、記念日できたね1周年記念は何するのじゃあ1周年記念も練習ね、やんなきゃね落語の練習は順調なのかな、わかんないけど。
でもとりあえず今日も帰ってくるとき一人でブツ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 言いながら帰ってきましたけど、眠たくってしょうがなかった。今実家にベッド3つしかなくて、いやあるんですよ、4つあるんですけど、私普段使わないじゃないですか。だからベッド片付けてるんですね。まあマットレスとか用意してなくて、でまあ2日間だけだしって思ってお母さんと寝たんですよこんな年なんですけど、お母さんと寝、シングルベッドで2人寝てるから狭い狭いそう、そうなの。長期に帰ったり長期帰ったりするとベッドお母さんがこうね作ってくれるんですけど、そう、ね、2日間だけだったらいいやって言ってシー君間に入ってきてないです。入る隙間がないんですよ私もこうやって寝てるんです、こうやって寝ててお母さんは横向いたりしてるんですけど、そうベッドから落ちてないですね。C 君は隣のあの組み立ててないところで寝てました。マットレスが積み重なってるところ、セミダブルベッドとかないの？ないよ、普通ないよ、シングルじゃない普通、一人で寝るから。まあセミダブルとかだったら広くて寝やすいけど、そんなにいらないんじゃないかな。みんなどれぐらいの大きさのベッドに寝てるの？私シングルです。お布団派です。そうなの、布団派。私セミダブルです。リッチだな一人でセミダブルってリッチじゃない？セミダブル、え、リッチだね。みんなそう、そうセミダブルなの？私シングルよ。布団です。え、布団なの？シングルって。セミダブル多いね、みんな贅沢だなあ、よかったシングルいた、よかった仲間だね横に大きいのでよかった。そんなにあなた横に大きくないでしょえ、シングルセミダブルダブルって大きさなの？シングルダブルセミダブル、一人暮らしの時はセミダブルでした。なんて贅沢な。ベッドだと落ちるのですごい寝相がいいんですね部屋が狭いからシングルです。あ、シングルに収まるように努力しています。シングルで十分だけど足がはみ出る。身長高いからじゃないいい生活してるなぁ。だって今日も可愛すぎます、ありがとう私なんて足はみ出たことないよ。セミダブルはシングルとダブルの間。あ、そうなんだ。シングルで十分だな。シングルセミダブルダブルクイーンキング、へえ、クイーンキングすごいな、なんか強そう強そう。ユニありがとう、ヤッホー。クイーンとかキングとかってどんな大きさよ、マジで。どんな大きさ、マジでどれぐらいでかいのって感じじゃない？キングって何個分？シングル、
シングルベッド何個分？どうやって部屋に入れたんって大きさです。独身男性には広すぎると悲しくなるわ。だって独身男性には悲しくなるのね。新潟県人です。だって応援してます、活動頑張ってるって。ありがとうございます、嬉しいね。エアーベッドならある、私もあるよ。エアーベッド、空気のやつ。だから家族が来た時はその空気入れて寝るんです。そう、抱き枕を置かないと。だって抱き枕懐かしい。抱き枕ね、あのね、実は実家にあったんですよ、イルカの形したオレンジ色のやつ。でもある日壊れたんですね。なんでかっていうと、四季の中にいたレイラ中がすんごいなんかグイグイグイって、え、止まったんだけど、怖い怖い怖い、怖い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 、え、怖いんだけど、ちょっと待って、怖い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 、え、動いてますか？怖い、え、怖い怖い怖い、え、聞いて、なんか止まったんです画面が急に。え、急に画面が止まって、でコメントが動いてなくって、えって思ってすぐ LINE 飛ばして、 LINE じゃないわショールームこうシュッてやって消して、入れもう一回入って配信ボタン押したんですけど、え、怖っ、え、怖いんだけど、やだ、なんで、どうして、え、詳しい方いらっしゃいませんこれは初めてだぞ私。怖っ、久しぶりに見に来たからかな、そうかもしれんぞええー、怖いなマジで。充電もしながらやってるんですよ。もうコメントも自分のこの今映ってる画面も止まっちゃったんです。怖かったんだけど、やめて、牛乳ありがとうございます。やだね、怖いね。え、みんなのところはどうなってました？固まってた？それとも動いてた？私が「え？」みたいなこと言ったのは映ってたのかな？
また止まったんだけど。嘘でしょ。ねえショールーム動いてます。また止まったんです。もう困るよ。はい困る。ちちちち止まってショールームも。もう嫌だ。もうサーバーの問題かね。やだやだ。私の方は一切燃やしに来ないですね。城飛ばされて孤独状態、え、孤立状態、え、城飛ばされることなんてあるんですか。だけじゃなくショールームまで攻撃し始めたか。本当だよ本当だよ。ちょっとまだ私バリア張ってないんだけどさ、ちょっとメール送るね。なあありがとう。いやもうやだねこの人たち。タブレットだとルーム退出しても音切れない時ある。嘘本当。すごいみんな一気にバリア張ってる。こいつねこいつ、うん、怖いな。ギルドのブックマークにちかなちゃんの場所登録してあるようだって。ローモバ最近やってないです。あのログインしてないと外れちゃうので気をつけてね。いやこの人早く出てってほしいね。どっか行ってほしい。もう桁が違う。もう1、10、100、1000万、10万、100万、1000万、1億、27億をですか。え、やばやばやば、そんなすげえな。逆にすげえわ。みんなより一桁多いの。27億のやつ来ました。 4件燃やされました。まったくもう本当に嫌。はあ、眠くなってきたね。みんな明日お仕事でしょ。頑張ってお仕事。私も頑張るからということで壇上見ますね。なんか止まったりしててごめんなさい。でも止まっててもこっちで待ってても見えるっぽいのでちょっと続けますね。今は大丈夫なんですけど。13位なりしたさん、13位なりしたさん、12位 D山32D山31、コージー31、コージー30位、にゃおさん10位、にゃおさん、9位タッチーさん、9位タッチーさん、8位カブさん、8位カブさん、7位トムネコさん、7位トムネコさん、6位ユウさん、6位ユウさん、5位ハブトゥーセーブさん、5位ハブトゥーセーブさん、
4位パンダお手王さん、4位パンダお手王さん、3位ハチさん、3位ハチさん、2位、ペンギンさん、2位ペンギンさん、1位安春さん、1位安春さん、ありがとうございます。てなわけで本日の配信もね、そろそろ終わりになります。これからボイスメッセージやって、あとは落語の練習して寝ます。あくびが止まりません。みんなも早く寝てね。はい、ではでは終わります。ありがとうございました。また会いましょう。ルームー。